してね、うん、足で、いきます。こんな感じでポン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 撮影しております。右手ちょっと怪我してるからなるべく右手隠してます。着替え部屋です。こんな感じで一人一人分かるようにセットリストとかどれに出るかとか MC の順番とか書いてあります。井上、北川、坂本、中村、ジュリナ2人出ますこういうこともあります。何枚も作ってるからね、スタッフさん大変、いつもありがとうございます。言わせてるみたいじゃん。いや、マブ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 じゃん。チャラいやつ止まるでよいや、普通になんかいいじゃん。ポケマルコジュリナさん、それはさっきここに入るときに言ってたスタッフさんへ。あ、そうこれはスタッフさんへの差し入れでございます。私がいつもね、飲んでるヘリオドリンク。でもこれからちょっとだいぶ間が空くので、もう一回今リハーサルしたことを頭に叩き込んで、ちょっとゆっくりしてご飯食べて本番に挑みたいなと思います。僕は知っているは、あの入った順番に歌うんですね。その規制ごと、何規制な規制ごとに歌っていくので、なんか本当に歌的にもその努力が報われてほしいとか、なんか未来で笑っていてほしいとか、そういうメンバーに対するファンの方からの思いみたいな歌詞なんです。なのでなんかそれを歌うとパワーをもらえるというか、その歌詞にファンの人たちにこうやって思ってもらいたいなとか思ったり、なんか最初はその一期生で歌うところとかも何人かメンバーもいたので、今はちょっと一人なんで、ね、悲しいなと思うところもあったりするんですけど、すごく、大切な曲ですね。こんな感じがいいかな。こういう感じ。OK。ジュリアさん、興味本位で聞くんですけど、さっき口ずさんだりしてるじゃないですか、いろいろ曲を。どのぐらいの曲の数を体の中に覚え込んでるんですか？どのぐらいの曲を覚えてるか。でも、スケだけじゃなくて、AKB も入れたら、1000曲は言ってるんじゃないですか。1000曲は歌とダンス。そんな言ってないかな、わかんないな。でも自分があんまやったことなくても覚えてるっていうのもあるから、500は言ってると思います。トイプードルみたい。うん。くるくる。トイプー好き。あんまりその歌詞とかダンスを間違えたってイメージがないんですけど、実際のところはどうなんですか？私は多分
までやってきて間違えた回数がめちゃくちゃ少ないとは思います。それは結構周りのメンバーからもよく言われたり、なんか間違えても多分ごまかすのが得意なんだと思いますね。間違えたって感じを出さない、うん、めっちゃぼーっとしちゃう。かけてんじゃない昨日だから。確かに、あとホッとしてるのもあるかも。終わったみたいな。これはね、韓国のファンの方がくれた韓国メイク。嬉しいね。そう、韓国のファンのことね、結構そういうの送ってくれる。今日はピンクにして普通に街の中歩いてるときに普通にパンとか普通に見つかりません。あ、街中で結構全然声かけられるし、別に声かけられても平気なタイプなんで、普通になんか結構喋っちゃう。ハハッ、ちょっと別にメイクしてなくても全然すっぴんでごめんなさいとか言って普通に喋ることはありますかね。なんか別にファンじゃなくて知っててくれて喋りかけてくれる人とかもいるんで、まあそういう人たちとかはなんかこういろいろ会ってみて、こう人となりを分かってもらって、まあ好きになってもらえたらいいなと思うんで、全然嫌じゃないですね。特に本当にもうお子さん連れの家族の方とかだとシャーってなりますね。子供大好きだから。今できないですけど、赤ちゃんとか可愛いねピピーって、赤ちゃんのほっぺ大好きなんでピピーンみたいなのをよくやります。でよく可愛い子見つけたらなんか、あ、じゃあ大きくなったら SK に入ってねとか言って言ってたそうそうそう、スカウトするっていう。なんかめっちゃ懐かしい写真を撮れました。見てもいいですか。可愛すぎる、はい、え、可愛すぎる。この髪型すればよかったとか思ったよ。今日やるやつは結構いつもやり慣れてる、歌い慣れてる曲が多いんで、そんなに緊張感はないかなっていう。緊張感っていうか、なんて言うんだろう、間違えるかもみたいな恐怖はないですね。緊張はやっぱするけど、節目のっていうのもあるし、最後だしね、そういうのが。ということは、もしかしたらいつもよりパフォーマンスはいい感じで入ってくるんですかね。どうなんですかね。でも基本大きいところでやるときも小さいところでやるときも気持ちは変わらないようにはしてるんで、うん、とは思いますけど、まあ、自然とやっぱ気が入っちゃいますよね。はい、でパレオはエメラルド、最初は青井純也さんお願いします。はい、はい、で入っていきます。大丈夫です。あ、はい、どうぞ。SK12 周年ということで、最初からいるメンバーはもう私しかいないですけど、でも本当にもう SK の12周年っていうお祭りなので、もうみんな最初からいたぐらいの気持ちで今日はステージに立ってほしいなと。本当に何だろう、結構人事っぽく気持ち的にはなっちゃうメンバーとかもいるかもしれないけど、最近入ったメンバーとかは、でもみんな同じ仲間だし SK のメンバーなので自分たちのお祝いだと思って、そういう気持ちで一人一人ステージに立ってファンの皆さんに感謝の気持ちを伝えてもらえたら嬉しいなと思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、お願いします。お願いします。お願いします。本日最後のマイクですね。マイクちゃん、そうです、松井さん用の15番行こうですよ。行こう、だって一期生ほとんどいたもんね。動かしてる時はね、周りがどんどん減ってくるね。確かに、なぜか私後ろだったのに前行ったよ今回。前、先輩が前出てきた。先輩コーナー。先輩コーナー。そうだ、だってもう12年だもんね。でも去年とあんま変わんないよね。去年と絵面変わらん。間違いない。でも本当はだっていないはずの2人だよね。あそこ50ちゃんがおらんおらんだよ。おらんはずだから。確かに2人していてくれた。今日最後だった。そうかそうか、本当は。あ、それを思って今日最後だった。12周年でって言ってた。今日最後の日だった。え、どんな気持ちなん、どんな気持ち、これは変な気持ち。まあそれはそれでいいねとかある。まあまあまあ、予想がやったけど、まあ
まあ、鉄菜できたし。あ、そうか。これなかったら多分鉄菜まるまる公演やらなかったかも。あ、わかりました。いってらっしゃいませ。はい。やめてたらこんな楽しいことしてんだって、ちょっと肌から見るのちょっと寂しい。確かにね。これ待って、私がいるの申し訳ないから抜けるいいって別に。ちょっと寂しい。目鍵離します。はーい。はい、チーズ。もしもーす。はい、チーズ。ありがとうございます。お願いします。よろしくお願いします。じゃあ、お願いしましょう。はい、マキコさん、行ってきます。はい、お願いします。今日、時間の関係で出れ
最後の曲で皆様に感謝の気持ちが届くように歌って踊りたいと思います。それでは聴いてください。僕は知っている。そうですね、12年続けてこれた理由は何でしょう。でも途中でやっぱりこうやめたいなって思ったことも、うん、やっぱり正直あることはありますね。誤解されやすいというか、なんというか、私も結構こうなったらこう言っちゃうタイプだし、私が初めてやることが多いんですよね。まあ、前例がないことをやるっていうことが結構多いので、なんかそれでやっぱりこういろんな意見が飛んでくるっていうこともあったので、なんかそういうの耳にした時とかはやっぱ悲しかったし、諦めちゃうかもって思う瞬間はありましたけど、でも本当に一人でも私のことを見て元気をもらってくれたり、そうやって応援してくれるファンの方がいるっていうのが、やっぱお手紙だったり、まあ、コメントだったりとか、まあ、握手会とかそういうもので伝わってきてたので、そういうやっぱりファンの皆様がいたから、うん、っていうのはあります。まあ、それプラスメンバーは大きいですね。やっぱ一人でやってたらここまでできなかったと思うんですよ。辛いことも楽しいことも一緒に経験してきて、でほとんど SK だとみんな後輩なので、その後輩メンバーの成長っていうかを見るのがすごい楽しかったんで、なんか最初は末っ子だったけど、なんか途中からどんどんお姉さんになって、もう親みたいな気持ち、あとはその家族のお母さんが小さい頃にアイドルっていうか歌って踊ったりとかしたかったんですって。できなかった分、なんかこう自分の娘が叶えてくれてるみたいで嬉しいっていつも言ってくれるんで、なんか自分のためにっていうよりかは、それ誰かのためにというか、うん、っていうのを結構ポイントに置いてたというか、それがあったから頑張れたんじゃないかなと思